雪降ってきた。はい、こんにちは、しんちゃんことおばちゃんです。本日はこちらのお店でドッキリ企画をやりたいと思います。はい、メニューはこんな感じで、私の大好きな背脂のラーメンとか、美味しそうだね、担々麺とか、餃子もすごい美味しいらしいです。ランチはね、こういうお得なセットもございます。生姜味噌ラーメンっていうのも気になりますね。背脂チャーシュー麺から食べてみようと思います。すみません、お願いします。お願いいたします。この背脂チャーシュー麺、はい、お願いします。背脂チャーシュー、はい、これ、あ、油選べるんですか。はい、ある油は小中大鬼まである。あ、じゃあ鬼で大丈夫です、はい、鬼で持っていきますね。なんでないですけど持っていけるんですか。持っていけますか。鬼の上、鬼の上がございます。あ、じゃあお願いします。はい、じゃあそれで。お願いします。チャーシュー神油、ありがとうございます。ありがとうございます。失礼いたします。お待たせいたしました。ありがとうございます。背脂チャーシューの神油になります。ありがとうございます。はい、嬉しい。どうぞ。来ました。お待ちください。はい、では早速いただいていこうと思います。背脂好きにはでもたまらないビジュアルです。すごい煮干しのいい香りもします。いただきます。油ラーメンって結構下の醤油スープベースのなんか醤油スープがツーンとした味のところが多いんですけど、なんかマイルドですね。油のいいの使ってるみたいですね。そう、全然胸焼けする感じの油ではないです。バラチャーシューです。なんかね、ロースも選べるみたいです。うん、うん、脂身のところはしっかりとろんとしてるのに、あの赤身の部分はね、肉の旨味がびっしり、美味しいです。チャーシューね、すごい美味しいので、ぜひチャーシューのトッピングをおすすめいたします。バリエーションは考えず1種類ずつ来たので、じゃあ次は味噌チャーシューいきましょう。お願いします。はい、お願いします。はい、はい、味噌チャーシュー麺お願いします。はい、ありがとうございます。大丈夫ですか。あ、大丈夫。味噌チャーシュー以上。あ、あとじゃあオレンジスカッシュお願いします。はい、ありがとうございます。はい、ちょっと遅くなりましたが、乾杯。背脂チャーシュー麺美味しかったです。あ、なるほど、このそぼろ丼っていうのがなんかチーズハンバーグ風味なんですね。ちょっと珍しくて気になるので、こちらを頼んでみましょう。お待たせいたしました。味噌チャーシューの中油になります。ありがとうございます。
お先にしていいですか。はい、はい、すいません、追加で、はい、チーズハンバーグの何でしたっけ、そぼろ丼ですか、ね、そぼろ丼お願いします。はい、大丈夫です。あ、大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、そぼろ丼ですね。少々お待ちください。お願いします。はい、お次、味噌チャーシュー麺です。次、味噌チャーシュー麺食レポしていきたいと思います。なので岩のりが乗ってるんですね。通常ね、背脂入ってないそうなんですけど、最初の注文でめっちゃ油頼んだんで、なんか味噌にも入れますかってご親切に聞いてくださいました。ね、なんか気遣いがありがたい。味噌が美味しい。なんかちょっと濃厚でなんかとろみがある。野菜炒めが結構たっぷり入ってるんで、この野菜炒めから旨味が出てる、あの味噌野菜炒めラーメンみたいな味です。失礼いたします。お待たせいたしました。そぼろ丼になります。見てください。来ました、そぼろ丼です。早速ね、これもちょっとあったかいうちに食べてみましょう。ひき肉にケチャップに下にキャベツが乗ってます。このソーセージも、あ、なるほど。なんか、あ、なんかハンバーグ食べてみた。本当にうまい。これ味噌ラーメンと合いますね、これ。辛味は別皿にしますか。辛味一緒で大丈夫です。あ、一緒で。一緒で。で、おいチーズ飯かライスを選びいただくんですけど、セットでいただきます。あ、じゃあチーズ飯で。チーズ飯で。はい、じゃあ混ぜそばの辛味しのチーズ飯ですね。はい、ありがとうございます。お腹大丈夫ですか。あ、大丈夫、大丈夫です。全然。美味しいんで、ありがとうございます。じゃあ少々お待ちください。お願いします。混ぜそば辛味とチーズ。から混ぜそばです。よく混ぜてお召し上がりください。はい、チーズ飯も食べ終わるからお待ちいたします。お願いします。はい、次では混ぜそばを食レポしていこうと思います。玉ねぎとか岩のり、魚粉なんかも入ってますね。汁気が多めな混ぜそばです。あ、どんなお味なのか。うん、結構蒸しが効いてますね。めちゃくちゃ美味しい。はいはいはい、なんかちょっとピリ辛でね、あ、今まで食べたことある混ぜそばとはまたちょっと違う感じですね。チーズも入ってて美味しい。ね、おいめしのチーズ飯をいただきました。油入れててめちゃくちゃ合いそうですね。入れちゃいます。すいません、お願いします。はい、お願いします。お会計でしょうか。あっちか、お願いします。あ、注文で。あ、はい、まだ食べられる感じですか。あ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。
ごま担々麺と、ごま担々麺、はい、しそ餃子の5個入りの、しそ餃子の5個入り、はい、以上でよろしかったです、はい、はい、少々お待ちください。はい、お次は見るからにも美味しそうな担々麺でございます。お待たせしました、しそ餃子の5個入りです。お好みでレモン絞ってお召し上がりください。ありがとうございます。あ、しかも結構大きいですよ、餃子すごい、めちゃくちゃ美味しそう。すごいトロトロな、こういうめっちゃトロトロなの大好きです。結構ねラーメン自体の味がしっかりしてるんで、卵はねこの主張控えめな感じでラーメンとの相性が抜群でございます。筋肉もたっぷりですね。では餃子をいただいてみましょう。すごい、うん、しそが結構たっぷり、うん、小籠包みたい。なんか何を頼んでもクオリティが高くて、なんかもう一押しを決めたいんですけど、なんかもうこうつけがたい。すいません、生姜味噌ラーメン細麺でお待たせしました。ありがとうございます。追加で、はい、肉汁餃子を3人前お願いします。3人前餃子、3人前で、はい、もしかして大食いの方とかですか。あ、そうなんですか。あ、すいません、すいません、これ実はあのドッキリでした。なんかあの普通に今日私あの普通に食レポをしに来るっていうことでお願いしたじゃないですか、はい、あの普通に食レポしに来たって言ってなんかいっぱい食べてみたらどんな反応なさるのかなと思って、ちょっとごめんなさい、今日こっそりドッキリを仕掛けていました。初ドッキリに引っかかっちゃいましたね。ありがとう、ご協力ありがとうございます。なんかいや、いいリアクションをいただいてありがとうございます。ありがとうございます。肉汁餃子お願いします、はい、ありがとうございます。あ、メロンソーダもいただいてるんですよ、はい、ラーメンはこちらで、まあ、一通り食べました。生姜味噌になります。あ、さっきの味噌とまた全然違う、ラー油的な部分が。生姜入ると全然なんか味が変わりますね。埼玉のね、人参、もやし、
ニラとかすごいちゃんと彩りがいい。あ、これは生姜味噌だとね、チャーシューが変わるんですね。これラーメンによって合わせてらっしゃるんですね。3人前です。ありがとうございます。うん、3人前ですね。ありがとうございます。最後餃子3人前で締めたいと思います。一口でございます。ラスト1個です。ごちそうさまでした。はいね、肉汁餃子も美味しかったし、ラーメンもね、どれが一番美味しいって言えないぐらい全部レベルが高くて楽しいお店でした。どれか一つ選べって言われると本当に選べないので、背脂醤油と味噌両方食べていただきたいと思います。はい、ここまでご視聴ありがとうございました。このチャンネルが良いと思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。